美しい。これ以上の芸術作品は存在し得ないでしょう。ふわはははは。通称美の巨人、ラリス・ザックへ。彼の元ネタは、北欧神話の最高神オーディンの妻、女神フリップと、その息子バルドルの妻、女神ナンナ。ザック・レイソーと元ネタは女性だったんだ。オーディンってエルヴィンとハンジと初代フリッツ王と王家だったよな。そう、ザックエは初代フリッツ王以外の全ての妻。なんか急に馬さんに見えてきた。女神フリップは要塞剣母として描かれていることが多い。相当として王家の妻であり、調査兵団の妻でもあったというこエレンの真偽の時はエルヴィンの方も最高神の妻として堅実でもあり、放浪癖がある危なっかしい夫オーディンに代わり、統治をしていたのかもしれない。その姿は、夫を支える妻というより、夫に代わって統治する妻と言った方が正しいかも。と。夫の影に隠れない、強く賢い妻、ザック・レイソーと、賢すぎたフリップは、夫オーディンがおとなしくなったのかもしれない。次第にオーディンにライバル心を持ち出す。人々がオーディンの偶像を崇め出したことに憤りを感じたフリップは、その偶像を破壊してしまった。この場合のオーディンは、レイスケで、偶像ってのは偽の王家。ムカつくのだよ。偉そうなやつと偉くないのに偉いやつが。いいや、もうむしろ好きだな。ぶっ壊れ妻、ザックレイ。アンチの真理なのかな。ある時、オーディンが帰ってこなくなる。オーディンの弟、フィリト・ベイは、オーディンの財産とフリップを自分たちのものとした。この場合のオーディンはエルヴィンで、財産はグリシャの本か。強い女フリックが、おとなしくビリとベイのものになるって、ちょっと不思議。フリップは、フリズスピラルブという全世界を主体に捉えることができる講座。つまり王座を自分のものにし続けたかったのかも。王座って、椅子。ザックレイの椅子だ。王座に座る権利のない偽の王家をいたぶり、結局その王座を自分のものにするザック・レイソーと、その後、オーディンが帰ってきて、フリップを取り返す説。フリップが死ぬまで、オーディンは帰らなかった説があるが、フリップがどうやって死んだかは不明。フリップには、最愛のバルドルという息子がいた。バルドルは145代王、もしくは付箋のちぎり。ある日、バルドルは殺されてしまう悪夢を見る。フリップは、世界の全てにバルドルを傷つけない契約をさせる。千のちぎりだな。ところが、悪夢通り、バルドルは弟ヘズに殺されてしまう。ユードベリは、ヘズと大英雄スビクタブを同一視している。つまりヘズは、エレン。エレンが付箋のちぎりを破ったんだね。フリップはバルドルを復活させようとするほど悲しみ、バルドルの妻ナンナはバルドルの葬式で胸が張り裂けて死んでしまう。胸が張り裂ける。ザックレイの爆発で、胸が腹当たりがなかったな。そう、ザックエは死因が不明なフリップから、死因がはっきりしていたナンナに代わって死んだんだ。バルドルの死を悲しみすぎて死んだってことは、ザックレイは付箋のちぎりを愛していたってこと。そう、ザックエは戦争を意思とはしていなかったんだ。だから、エレンを拘束していたということになる。ザックエはぶっ壊れていたけど、賢い統治者であり平和主義者だったんだ。戦後、最愛の息子であるバルドルは復活する。つまり、ザックレイが愛した平和の時代が、再び島に訪れた、ということになるのかもしれない。